焚き火コミュニケーション検定初級講座。それでは一緒に楽しく学んでいきましょう。一人焚き火コミュニケーションができるようになるには、まず自分で焚き火が作れるようになるということが必要です。前半は焚き火作りの基本について解説をしていきます。火のある暮らしは人の原点。このように焚き火は暮らしと密接に関係してきました。そうした中で生きる実感を得ていくこと、何気なくする焚き火の背景にはこうしたテーマもあるということを知っておいてください。以上のように焚き火ができる場所にはいくつかの制約があります。そのことを知った上でマナーを心得た焚き火をマスターしていきましょう。焚き火をやり始めるときに最初に大切なこと、それは安全な焚き火です。解説してきた5つのチェックポイントをしっかり押さえた上で焚き火をスタートしていきましょう。焚き火の道具は多岐にわたります。最初からあれもこれもと買い揃えてしまうとお金がいくらあっても足らなくなりますよね。まず最初は必要最低限の身近なものを使ってお金をかけないコンパクトな焚き火をしていくこと、押さえていただきたいと思います。以上、焚き火作りのステップについて4つのポイントで解説をしてきました。ここで一貫して流れているもの、それは薪とのコミュニケーションなんですね。焚き火の主役は薪、木になるんですね。その薪とコミュニケーションをすることによってより焚き火の奥深さを感じていってほしいと思います。後半は一人焚き火コミュニケーションの真髄になる心を整えるということについて解説をしていきます。以上のように焚き火コミュニケーションの入り口は心のコンディションを整えるということです。日常生活の中でとても重要になること、その考え方を学んでください。状態を作るための最初のステップ、それは心を解放するということです。講義のステップをマスターして、まず最初にその状態が作れるようになりましょう。人間にとって五感を呼び覚ますということはとても大切なことです。その感覚を身につけることによって心を整える状態を作っていきましょう。時間に追われる毎日、忙しいという文字は心をなくすと書きます。そうならないように頭を空っぽにするという行為を定期的に行えるようになりましょう。以上のように焚き火は集中とリラックスを同時にもたらしてくれる効果を持っています。今ここに集中する。一方で弛緩、緩める。この2つを相互に行うこと。それが心を整える状態作りへとつながっていきます。大人になるに従ってついつい忘れていってしまうこと。それが自分に素直になるということです。焚き火を相棒にすることで自分の原点に戻る。そんな時間を作っていってください。自己開示、そしてフィードバックを相互に行うことで今まで知らなかった自分自身を知ることができます。焚き火の場作りは潜在能力、そして自己成長へつなげていく、そんなことができる場でもあります。焚き火を囲むことによって安全安心な場を一緒に作っていきましょう。ご自宅で焚き火の動画を見ながら日々実践していくこと、そして野外に飛び出して実際にソロ焚き火をしながら実践していくこと、この両立てでぜひ心の習慣化をしていってください。